おはようございます。ケンです。スペース X が上場企業として初めての決算を出しました。四半期の売上は78億1000万ドル、前年同期比プラス 92%、同じ四半期に AI インフラへ158億3000万ドルを使っています。売上のおよそ2倍です。最初に一番誤解されやすいところを潰しておきます。この158億ドルっていうのは損失ではありません。設備投資です。同じ四半期の純損失は5億4100万ドル、158億ドルとは桁が2つ違います。この2つは別の話となっています。今日の問いは2つです。売上の78億ドルの会社がなぜ158億ドルを使えるのか、そして回収できるのか。先に言うと、この会社はもうロケットと通信の会社ではありません。まず会計の整理からしていきましょう。ここを混ぜると以降が全部ずれます。売上は受け取ったお金で78億1000万ドル、設備投資は資産を買うために出したお金で183億7000万ドル、うち AI 関連が158億3000万ドル、純損失はその期の収支の差で5億4100万ドルです。設備投資っていうのはその期に全額が費用になるわけではありません。買った設備は資産として残り、何年もかけて費用に振り替わっていく。だから158億ドルを使っても損失は5億ドル台に収まります。営業損失も前年の9億7000万ドルから1億4300万ドルへ改善しました。ただし正確にEBITDA の黒字と営業利益の黒字は違います。EBITDA は減価償却などを引く前の数字、営業段階ではまだ赤字で純損失も残っています。黒字化したとは言えないんです。そして158億ドルの出所です。売上が好調だったから使えたっていうお話ではありません。売上78億ドルより投資額の方が大きい。資金源は組み合わせなんです。6月の IPO で純手取り857億ドル、社債の発行で250億ドル、スターリンクが生む営業キャッシュ、そして将来の契約、結果として6月末の現金同等物有価証券は約1000億ドル、3月末の247億ドルから大きく増えたんです。ただし、この1000億ドルは自由に使える利益ではありません。大半は資本市場から調達したお金で返済の義務がついてきています。負債とファイナンスリースの合計は約393億ドル、3ヶ月前は220億ドルでした。手元資金と一緒に負債も増えている片方だけで見てはいけないんです。実際に利益を出しているというところを見てみた場合には、スターリンクを含むコネクティビティ部門となっています。売上42億9100万ドル、営業利益は16億5600万ドル。ここが黒字の話です。スターリンクの加入者は1200万人、前年からほぼ倍増。1人当たりの月額は66ドル、提供国は167カ国になっています。ただし、スターリンクが AI 投資の全額を生み出したわけではありません。営業利益は16億ドル台、AI 投資は158億ドル、桁が違います。スターリンクが担っているのは投資の全額ではなく事業の土台です。土台があるから資金調達もできるんです。では、158億ドルを使う理由になる需要、これがあるのか、ここが今日一番大事なところとなっています。AI 部門の四半期の売上は25億6100万ドル、前年比プラス 247%、そして契約済みのクラウドサービスの売上が141億ドル、これは締結済み契約の合計でまだ計上されていない売上です。中身も公表されています。アンソロピックが月当たり最大12億5000万ドルで3年契約、Google が月当たり最大9億2000万ドル。ただし開始は10月から、リフレクション AI が月当たり最大1億5000万ドルとなっています。と
ということで、ここで気づいたでしょうか。Google の契約はまだ始まっていません。今の決算の売上にこの分っていうのが入っていないんです。158億ドルで作っている設備っていうのは、これから収益を生む予定のものなんです。投資が先、売上が後、投資額が売上の2倍になっている理由っていうのはここにあるんです。さらに CFO のブレッド・ジョンセンさんが決算コールで第3四半期の最初の数週間だけで追加67億ドルのクラウド契約を獲得したと述べています。ただし、これは6ヶ月にわたる契約で年間の数字ではありません。数週間で四半期の売上の8割以上に相当する契約が積み上がった。これが経営陣が見ている需要なんです。ということで、ここまでが強気の材料です。逆側も同じ重さで見ておきましょう。ジョンセンさんは AI 計算向けの新規投資について1年未満で回収できると説明しました。ただし、これは経営陣の説明であって実績ではありません。リスクは4つあります。設備投資が重いということ、183億ドルは市場予想の132億ドルを大きく上回り、今後2四半期の同水準の見通しです。契約が売上に変わるまでの時間というのもかかります。Google は10月開始で予定通りの保証というのはありません。そして競争相手が強いです。マイクロソフト、Amazon、Google と同じ市場でモデルは後発です。そしてまだ赤字なんです。AI 部門の営業損失は12億5700万ドルです。ということで一段引いて見てみたいと思います。スペース X の競争相手、これまでロケット会社でした ULA、ブルーオリジン、アリアンスペース、今、計算能力を売っている相手を見てみてください。アンソロピックに売り、Google に売り、そしてマイクロソフト、Amazon、Google と同じ市場で競合しているんです。つまり、競争相手の顔ぶれが入れ替わりました。ロケット会社からクラウド大手へ、数字もそれを示しています。スペース部門の売上は9億6200万ドル、AI 部門は25億6100万ドル、ロケットの 2.7 倍を AI が稼いでいるんです。ロケットと通信の会社が AI インフラの会社へ変わりつつある。これがこの決算が一番はっきりと示していることとなっています。では最後に将来構想を一つ、決算で NVIDIA と StarMind という衛星搭載の計算装置を共同設計すると発表されました。データセンター級の計算能力を軌道上に置く構想です。スターシップについてはイーロンさんがヒートシールドの問題は解決したと判断している。再使用性に技術的な障害は見当たらないとも述べています。ただし、これは全て経営陣の見通しであり、構想なんです。宇宙データセンターは確定した事業ではなく、時期も採算も示されてはいません。面白いのはつながり方です。地上で AI 計算を売って稼ぎ、その資金でスターシップを進め、いずれ計算そのものを宇宙へ運ぶということが今後の構想としてあるということになります。はい、ということで今日の内容整理をしていきたいと思います。決算の実績としては、売上が78億1000万ドル、純損失が5億4100万ドル、設備投資は183億7000万ドル、うち AI 関連が158億3000万ドル、スターリンクの加入者が1200万人で、契約済みの売上が141億ドル、現金と有価証券が約1000億ドル、負債が約393億ドルです。会社の見通しは2026年末に年間売上のランレートが1000億ドル、2030年に1兆ドル、2027年末に AI 計算能力が10ギガワット規模、AI 投資の回収は1年未満、すべて目標と説明であって確定した予想ではありません。ということで確認すべき項目は4つあります。1つ、Google の契約が10月から予定通り売上に乗るのか。2つとして AI 部門の営業損失が縮小し続けるのか。EBITDA ではなく営業段階で見ていきます。そして3つとして設備投資の水準がいつ落ち着くのか。4つ目としては現金と負債の差がどう動いていくのか。ということで今日一番覚えて帰ってほしいのはこれです。この決算はスペース X がロケット会社を辞めた決算ではありません。会社の重心が
移った決算です。AI がロケットの 2.7 倍稼ぎ、競争相手はクラウド大手に変わった。投資が回収できるかはまだ何も証明されてはいません。ということで、もしスペース X に投資をしようかなと思った場合には、スペース X の投資がいつどうやって売り上げに変わる予定なのか、そういったところをしっかり見てから判断するっていうのが大切になるんじゃないかなと思います。ということで、10月から Google の分が乗っかってきますので、次の決算でそこを見て、今回の数字がどう動いていくのかっていうのをまた追っていけたらと思います。はい、ということで、この決算の後に株価がどうなっているのか最後にチェックしておきましょう。昨日決算直後株価上がってきまして、昨日の夕方僕が見た時点では125ドル台まで上がっていたんですけれども、今現在は109ドル台まで下落しているという状況になっております。この株価が今後どうなっていくのか引き続き追っていきたいなと思います。はい、ということで本日の内容は以上となっております。今回の動画が参考になったと思われたら高評価の方をよろしくお願いいたします。僕の YouTube は毎日発信しています。僕の YouTube をご覧になってもらえば、テスラだったりスペース X の情報っていうのは大体網羅するんじゃないかなと思いますので、チャンネル登録がまだな方はチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。では今日もご視聴していただきありがとうございます。テスラのある生活を楽しんでいきましょう。ではまた。通信です。パワーウォール3の注文の受付が開始しました。今 SI ソーラーさんの方でパワーウォール3の注文を受け付けていますので、興味がある方はぜひ SI ソーラーさんの方に問い合わせの方よろしくお願いいたします。 SI ソーラーさんはパワーウォールの一時代理店ですので、あなたの家の近くの代理店さんを紹介してくれると思います。気軽に相談されてみてください。お問い合わせ先は概要欄に記載しています。はい、ということで本日も最後までご視聴していただきありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。ではまた。